こんにちは、速稼塾のコブです。今回はですね、視聴者さんからの、そして塾生さんからのご質問に回答していこうかと思います。今回は2点いただいております。同じ方から2点ですね。1つはですね、N 国党について、もう1つは大麻についてでございます。それではですね、回答させていただきます。この文章を読みながらになります。久保さんこんにちは。今日は2点、ただ私の意見と久保さんに聞いてみたいことです。本日の動画も拝見しました。私も久保さんの N 国党からの出馬賛成です。前から立花さんの動画見ていて密かに応援していますと。立花さん本音で話す政治家で、話も面白いし頭いいし目が離せないですよね、ということでございますね。堀江貴文さんが球団買収で出てきたとか、日本放送で荒れてた時とかね、あの辺と同じような私も感覚でした。すごく面白いことを言う人が出てきたなっていうのと、緻密に考えられてて、私もね、すごくね、興味深い思考をいつもいつもしてるんですよね。それからメンタリストの DAIGO さんがその手法をいろいろとお話しされてる中で、すごくシンクロしてですね、私も刺激を受けていたところがあります。で、一つの質問なんですけども、久保さん政治家になる気はないんですか？政治に関わるつもりはありますか？もちろんありますね。ですから私は前々から申し上げてますけども、町内会長からやっていくというふうに申し上げてるんですよね。これも政治の一形態ですから、地域をまとめる小さな政府ですよね。まずは地域のことをよく見ていこうかなっていうことと、地域の信頼を自分ごときがね、できるかなっていうところでテストマーケティングをしながら、そして私の場合はですね、お金と時間の自由がありますので、政治家向きなんですよ。政治家を職業にしなくても、要するに政治家から政治家というところからお金をもらわなくても自力で生きていけるんで、多分ね、いろんな献金とか要するに甘い汁を吸わされなくても大丈夫ってことなんですよ。ただ心配は、脅された時に、私は家族があったり、速稼塾の塾生さんとかいらっしゃいますんで、そっちを脅された時は結構折れるかなと思っております。だからね、時間とお金に余裕があっても捨て身じゃないとできないし、自分と関わってる人がそれをね、応援してくれないとできないっていうところはあります。で、なんですかね、今政治家として何かをするとしたら、まあすぐはちょっとね、私の方が求められてないかもしれないんで、もしできるとしたら、まあ、N 国党からなんかね、まずは NHK のスクランブル放送ですか、こちらに協力するところから始めていければまあいいかなと思いますけどもね。他の政党っていろいろやることがあったりとか、自分の意にそぐわないことをミッションとして与えられる可能性が高いんですよ。まあ N 国党のね、なんですか、スクランブル化っていうのは誰がやっても損がないと思うんで、もちろん NHK の職員さんから見たら損ですけどもね、サービスを受ける側としては、気に入った人だけはお金を払うって仕組みは誰も損がないと思うんでね。で、見てない人とか興味がない人は払わないっていうのは当たり前のことなんで、それはいいかなと思います。その他 N 国党のミッションってのは他に別にないんで、何をやってもいいし、やることがなかったらやらなくていいってことなんで、いいなと思いますよね。まあその上で、まあ私はね、政党助成金に関わる、私がもしね、政治家になったら、その政治家としての給料とかに、まあ、依存しなくても私は自力で政治活動できるかなと思うんですよ。例えば月に300万やったら、さすがに文書交通費が100万円毎月出てますけども、それも断ることができるし、私一人に当たるね、年収2500万とか言われてますけども、衆議院議員の給料っていうのは2500万もまあ自力で作れるかなと思いますんで、全くそれを断ってでもできるかなと思うんで、まあ、私はね、すごいだろうって意味じゃないですよ。そういう人がみんな政治家をやったらいいのになと思うんですよ。だから政治家をクビになったら職業がなくなるとか報酬が途絶えるって人は、基本的に私はね、金の圧力に弱い人になっちゃう可能性が高いんで、あんまりどうかなと思いましたよね。だから N 国党の立花さんみたいに自力でお金が作れる人とか、甘い汁を吸わしてやるから言うこと聞けみたいなのに触れない人ってのはすごく好きだなと思います。そこはすごくね、好きなこと、いいなってことをやってくれるんで、唯一いいなと思いますよね。なんか言い方わかんなくなっちゃって、すいません。はい、ということなんで、政治家は、まず町内会からやっておりますんでね、がっつりやってますよ。ご存知でしょ？で、そのうちね、やっぱり私も、多くの人をより守っていきたいとかね、おせっかいしたいって気持ちがありますので、市長とかね、県知事とか、それから参議院、衆議院っていうものをよく勉強してね、何をやるべきかっていうのを、自分が理解できたら進めていこうかなと思いますし、それよりも何よりも、そういうふうなね、政治家になろうと思ったら人に気に入られないといけないんで、今の時点では気に入られてるんですかね、私はね。大丈夫ですかね。まあ今のところ、N 国党から出馬してくださいみたいな方がね、何人かいらっしゃるんで、こうやってレターをいただく方が。まあまあまあかなと思います。赤ちゃんはまだです、サリさん。もうすぐだと思いますけども、今月中ですね。
おそらく26とか27あたりになるんではないかなと思います。また連絡しますね。生まれましたら名前の発表もさせてもらいます。もう名前は決まっております。もう 100% 不動の名前ですね。もう分かりやすい名前です。皆さんもやっぱりその名前つけたかって言いそうな名前でございます。はい、次2つ目の質問ですけども、これから先日本でも大麻ですね。大麻がテーマですね。大麻がビジネスチャンスになりだなと思っておりますと。ほう、詳しくは分かっているわけではないので感覚的に思っているだけなんですが、そのうち日本でも合法になるんじゃないですかねと。久保さんどう思われますかと。はい、要するにね、大麻ビジネスっていうのが日本で合法化されるかどうかっていうことだと思いますけども、合法化されるかどうかっていうことになると、されることはされると思いますね。大麻っていうのは、まあ大麻にもいろんな種類があるんで、どこの大麻が合法されるかっていうのがもう徐々にだと思います。何でもかんでも合法化ってことではないですからね。まあ今でも大麻、要するに麻の服ってあるわけですよ。麻製の服ね。服。あれ、大麻の、繊維を使った服っていうのは別に合法化じゃないですか。で、大麻を、その、医療用の大麻とかね、それから、趣味嗜好用の大麻っていうふうに、吸ってポワーンとなるやつはもう完全にダメなんですよ。医療用のやつは、医療に限って OK になる部分が、あるかなっていうので、まあ、徐々に大麻もビジネスチャンスとして捉えられてくるんではないと思ってます。で、私の気持ちとしてはね、大麻を、合法化するべきではないと思ってるんですよ。これはね、多分ね、多くの方とは全く違う観点から私は大麻解禁を NG じゃないかなと思ってるところがある。その理由があるんですよ。それはですね、まあ、現在ちょっと言いにくいことなんですけども、大麻に関わる、いわゆるね、覚醒剤っていうものがアンダーグラウンドで取引されてるんですよ。はっきり言って反社会勢力ですか、そういう方の資金源になってるのが一部大麻なんですよね。ここまでいいですかね。で、大麻が合法化されると、その辺のドラッグストアで大麻が売られると、アンダーグラウンドで大麻でやり取りしてた、生計を立てていた方とか反社会勢力の方は資金源が断たれるんですよね。そうなったらどうするかっていうと、大麻以外の資金源を探すためにますますね、凶悪な犯罪に走る可能性があります。インターネット犯罪かもしれませんし、その他ね、暗号通貨犯罪かもしれませんし、かなりの凶悪な犯罪になる可能性があります。売春が強化されたりとかね、そういうこともあり得るんですよ。だからね、やっぱり大麻でアンダーグラウンドで暮らしてる人の資金源がね、どうなるかってことを考えた時に、大麻が合法化されたら、もちろんね、大麻を非合法でやってる人を認めるってわけじゃないんですよ。ただ少なくとも大麻が合法化されると、大麻を非合法でやってた方っていうのはものすごく苦しくなるんで、もっと過激なことをやったりとかね、もっと市民を揺さぶるようなことをやる可能性があるなと考えたときに、大麻の合法化っていうのは本当にいいのかなと思っちゃいます。というのがね、以前アメリカで行われた禁酒法っていうのがありましたよね。お酒を禁じたっていう法律です。お酒を売っちゃダメ、作っちゃダメだよっていうふうな法律がありましたけども、アンダーグラウンドでやってた人はそれで莫大な富を築いたんですよ。で、そういうことがされて、結局市民はやるってことで合法化しちゃったんですよね。で、お酒を合法化したら密造酒を作ってた人は別の犯罪に走ったわけなんですよ。それでもっと大きな悲劇、例えば銃をね、扱ったりとか、それこそ売春をしたりとか銀行強盗したりみたいな、もっと凶悪な犯罪、もっとリスクの高い犯罪をやるようになってしまったんですよ。そういう歴史をこうやって振り返ってみると、大麻の合法化っていうのは、大麻が使える使えないっていう問題ではなくて、タイミング的にちょっとどうかなと思いました。もともと日本っていうのは大麻が、確かに私の記憶だと戦前使われてたはずなんですよ。で、 GHQ とかの関係で大麻が販売経路から取り上げられてしまったっていう歴史があったと思うんですけどもね。ちょっとこの辺は私曖昧なんですけども、そういうことを考えていくと、大麻は確かにビジネスチャンスになりますよ。でも今ビジネスチャンスを手放す人が、大麻合法化によってビジネスチャンスを潰される人がいるってことを考えると、その後のね、情勢のことを考えると、いや難しいんじゃないかなと思っちゃいますよね。まあこういう考え方してる人はあんまりないと思うんで、意外な反対論だと思うんですけどね。その他は、なんて言いますかね、大麻がもしね、合法化になっても大麻はやるべきじゃないと思ったら、別にタバコと同じですよ。タバコも合法化されてるじゃないですか。でも吸わない人っているわけですよね。増えてるわけですよね。だから大麻が自分に必要ないとか、格好悪いとか、健康壊すみたいなムーブメントとか思考があれば、別に大麻が合法化されてもね、やらないとは思うんですけどね。どうですかね。まあそんな感じでございます。私が考えているのは、2つ質問答えさせていただきましたけども、よろしかったでしょうか。それでは以上で、1個目のね、ライブを終わらせていただきます。続いてもう1つのご質問回答させていただきますので、一旦
動画の方を終了します。失礼します。